予想通りと言いますか、IHI 社製のエンジン XF9 を、イギリスが取りに来たようです。日本とイギリス、イタリアの3国での共同開発が公式発表され、今後は、日本の F3 戦闘機開発に、弾みがつくものと考えられます。今回は、F3 戦闘機自体の開発ではなく、心臓とも言えるエンジン部分について見ていきたいと思います。あの高級車で有名なロールス・ロイス車でさえ苦戦しているのが XF9 ジェットエンジンなのです。日本のテクノロジーは、エンジンだけではなく、他の部品にかけても高い性能を誇っていますから、イギリスは、そういった先進的テクノロジーが欲しいのでしょう。XF9 エンジンは、超小型で、高性能、双発仕様を検討されているそうです。さて、一体、どんなエンジンなのか見ていきましょう。ロシアのウクライナ侵攻という、とんでもない蛮行から、始まった感のある2022年ですが、いよいよ、最後の月である、12月に入りました。折も折、日本の F2 戦闘機の代替となる、次期戦闘機とイギリスのテンペスト計画、これにイタリアを加えた、3カ国で、新しい戦闘機の共同開発を行うと、計画が正式に発表されました。日本を含め、複数のマスメディアが、このニュースを報じてきましたが、9日に、やっと公式発表があったことで、日本、イギリス、イタリアの共同開発が、本格的に動き始めることになります。そのプレスリリースを待ちわびている方も多いのではないでしょうか。日本の航空自衛隊が保有している、F2 戦闘機の代替機は、多くの場合、次世代戦闘機と呼ばれています。開発については、F2 のように、日本側が開発の主導権を握ることにはなっていますが、やはり、アメリカとの共同開発というのが、最も可能性が高いと見られていました。その場合には、現在の使用している、いわゆる第5世代戦闘機である、F-22 ラプターや F-35 ライトニング2と送り出した、アメリカのロッキード・マーチン社の技術支援が必要不可欠と考えられていましたが、2020年末頃から、他の可能性も、密かに噂され始めたのです。内容は、ユーロファイタータイフーンの代替機開発を、テンペスト計画として推進しているイギリスや、それに参加しているイタリアも含めて、新しい日本の次世代戦闘機開発のパートナーとして浮上してきたということです。テンペスト計画には、日本の参加を歓迎する雰囲気があったそうです。ヨーロッパの次世代戦闘機開発の主導権をイギリスが強化したいという思惑が強かったと思われます。この時期には、フランス、ドイツ、スペインの3国が進めている、FCAS、フューチャーコンバットエアシステムがあり、それへ対抗する意図からも、イギリスは、自国が主導するテンペスト計画への参加国を増やしたいと希望していたと考えられます。イギリスのこういった思惑と同じく、日本も次世代戦闘機開発には日本の都合を最優先できる技術支援先を望んでいたので、イギリスと日本両国の次期戦闘機をめぐる利害関係が一致した形になったのでした。この流れから、イギリスと日本の2国は、2022年1月に、新たな戦闘機に搭載することを前提にした機関部開発を共同で行う、実証事業を開始しました。そして、イギリスからは、ロールス・ロイス社、日本からは、IHI 社が参加することになったのです。前述のように、高級車で有名なイギリスのロールス・ロイス社は、テンペスト計画でも、機関部を担当するだけでなく、ユーロファイタータイフーンに搭載されている機関部。EJ200 の基本設計を担った企業ということでも知られている、世界的なエンジンサプライヤーなのです。どうしても、
自動車製造企業というイメージの強い会社ですが、実はエンジン製造には定評のある企業です。とはいうものの、テンペスト計画に使用する機関部について、ロールス・ロイス社は未だに開発に苦戦しているとも伝えられていますから、実証機を含む試作の機関部が完成したというニュースも今までは聞こえてこないのです。2021年に開催された軍需品の展示会である DSEI2021 で、テンペスト計画に採用が見込まれる機関部について、空気の吸入量が毎秒 100kg 以上、タービン入り口では2000°C 以上の高温への耐性等が見込まれていました。これらの過程で当然ながら、機関部に発生する熱を冷却する必要がありますし、敵のレーダーやセンサーの探知から機体そのものを隠すことも同時に求められているので、ステルス性能の向上も求められることになります。また、ユーロファイタータイフーン搭載の機関部 EJ200 の10倍以上に相応する電力を発生させ、レーダーやセンサー類のアビオニクスに使用すると同時に、将来的には、兵装にも使用する方向と見込まれているのです。イギリスのロールス・ロイス社のテンペスト計画に向けた機関部開発へのこういった取り組みがある一方で、日本で機関部の開発を請け負った IHI 社でも、次世代戦闘機に搭載するエンジンの土台は、できているようです。それが、現在の防衛整備庁からの依頼を、受け IHI 社が、2010年、平成22年から開発を進めてきた XF9 エンジンです。これに先立ち、2008年度までに同社が開発してきた XF5 エンジンを土台として次世代戦闘機への搭載を目指したエンジンと言ってもいいでしょう。IHI 社の XF9 エンジンの開発は大きく分けて3段階で年を追って進められてきました。最初は2010年から2015年にかけ高温に耐えられる燃焼機と高圧タービン、軽量なコンプレッサーなどの主要部分の研究が始められていました。2段階は2013年から2017年にかけて前述の主要部分に加えて、吸気口のファンや低圧タービン部分の追加研究を行い、次期戦闘機への搭載時に求められるエンジンの必要な要素をすべて網羅したそうです。最終的には、やはり一部機関を並行させながら、2015年から2019年にかけて、第一段階及び第二段階で得られた技術的成果をもとに、戦闘機用エンジンとして組み上げられたものが、試作機の XF91 エンジンとして完成したことになります。IHI 社が製造した試作機の XF91 エンジンは、1機が2018年6月に防衛装備庁へ納入され、以後約2年間にわたって、動作と性能の検証作業が継続され、試作機ながら想定された、数々の数値を見事にクリアしたのでした。XF91 エンジンの特筆すべき項目の一つに、2017年、平成29年、6月に、タービン入り口付近の温度が約 1800°C という高温をクリアしたことが挙げられます。これによって、世界まとも、非常に高い温度で動作することが確認されたわけです。XF91 エンジンのサイズですが、全長 4.8 メートル、ファン入り口部分の直径が 1.0 メートルで、アフターバーナー使用時の推力は約 15.0 トンですから、戦闘機用のエンジンとしては、かなり大型になりますが、使用と性能は世界基準に達しています。例えば、F-35 ライトニングに戦闘機が搭載している F-135 エンジン、プラット&ホイットニー社製は、全長 5.6mm、ファン入り口部分の直径が 1.09m、アフターバーナー使用時の推力は約 19.5 トンと言われます。比較で見ても、XF91 エンジンは、
F135 エンジンとほぼ同じというか、少しスリムで、アフターバーナー使用時の推力も、パッと見は劣っているように思えますが、XF91 は双発で、F135 は単発といった相違点があるのです。言うまでもなく、XF91 エンジンは試作機ですから、こういった数値は地上での検証結果のデータです。しかし、最新のアダプティブサイクル方式を採用していますし、エンジン自体の大きさに比べると高いパワーと言えるでしょう。アダプティブサイクル方式というのは、搭載した機体が上昇、巡航、戦闘などの高機動を行うなどの様々な異なる条件下で最適な性能を引き出すための工夫です。しかも、前述のように F35 ライトニング2の F135 エンジンよりも XF91 エンジンはコンパクトに出来上がっています。XF91 エンジンのこのコンパクトさは搭載する機体によっては空いたスペースを別の用途に使用できることになります。一例ですが、積載する燃料を増やしたり、兵装を増やしたりすることができるわけです。つまり、用途に応じて運用の幅を広げることに役立つと言えましょう。日本では、IHI 社がたるまぬ企業努力をすることで、このような高スペックの XF91 エンジンの製作ができました。イギリスのロールス・ロイス社と IHI 社が共同開発を進めていく中で、今までに培われてきた技術がどのように活用されるのかについても目が離せないようですね。